やぶれ一重に三味線だけばよされよされと雪が降る秋の十六短い指に息を吹きかけ吠えてきたあいやあいやつまむ蜂の部屋を港隠し抜けてきたのか親の目を通いつまだと笑った人の髪の匂いも懐かしい愛や愛や黒い滝川若こんばんは、北島三郎です。1年あっという間に来てしまいましたな。去年3月にまた大阪行きますって皆さん来てくださいって言ったら来てくださっていただきまして、あっという間に1年、お芝居も終わりました。いよいよこの後が歌です。今日も頑張って歌を歌います。どうぞ最後までよろしくお付き合いのほどお願いします。それではこんな格好してますから、この格好に合う歌を3つほどメドレーに組んでみました。まずは男一代からいきます。神がおいらに与えてくれた命という名の預かり物、守りとして生き抜くからは優しく情けに熱く男一代そしてこの歌も
愛していただき映画にもなりました。兄弟仁義、親の血を引く兄弟よりも固い塵の義兄弟、だけど男命のかけてもむ、たくさんの歌がありますが、同じタイトルでもこれは本当に短い題名です。筆あります。肩で風切る和尚よりも俺は持ちたい負の心、勝った負けたと騒いじゃいるが、苦のない将棋は負け将棋、世間負がなきゃなりたかぬ。私の歌の中にはこの漢字で一文字のタイトルのつく歌がいっぱいあります。その中から3つまとめてみました。それではこの歌からいきます。竹であります。雨の日も竹は伏し目で伸びてゆけ、人もまた己が道の一里塚確かめながら行けばいい、そこに出会いも彩りも、ああ粛粛と行け。この歌を歌うと不思議ですが、なんかこの辺に親父の顔が浮かびます。山という歌です。
る雲の移りよりも動かぬ山の雪景色頑固印の野良にをまとい生きる親父の横顔に俺は男の山を見えた俺もなりたい山を見た山の後はやっぱりこれでしょうか。好きな歌の一つは川です。近頃はこの辺にちょっと白いのも増えてまいりました。でこの辺に溝も少しできてまいりました。これ何かっつったらやっぱり年輪でしょうか。歌も年輪です。黒柱
夢のようだが夢じゃない願い重ねた年月に熱い思いが生きている黒年輪木は育つ日本の風土をこよなく愛し花を咲かせそして実らせ今確実に刻む44年の足跡改めまして梅田コマ劇場へお出かけをくださいましたサブちゃんファンの皆さんようこそお越しをくださいました、こうして皆様方の変わらぬご支援があればこそ今年の劇場公演は大阪福岡東京名古屋と4大都市で長期にわたっての公演を続ける我らがサブちゃんでありますが新たな目標に向かっての力強い第一歩がここ梅田コマ劇場からスタートいたしました思えば昭和37年歌謡界という大海原に演歌という船を漕ぎ出した北島三郎この曲が日本レコード大賞の新人賞を受賞いたしました涙船を今日もまた涙の終わりのひとしずくゴムのカッパに染み取るのせおいらはヤンシュカモメ泣くな恨むな北海の海目を吹く恋の花37年この年の涙船に続いてこんないい歌もありましたギター仁義です雨の裏町とぼとぼと俺は嵐のギター弾きお弾けなすっててめギター一つの渡り鳥にござんす峠七坂手を振って花の都へ来てから五年とんと切れの出ぬ俺さ そして昭和40年この歌も愛していただきました作った方はこの島津さん函館の人です春は来たぜ函館さかく波を乗り越えて
がとは女と言いながら後ろ姿で泣いてた君を思い出すたび会いたくてとても我慢ができなかったよ。私の歌が好きだという方はやっぱり演歌2ですな。ということは演歌兄弟ということにもなります。男同士で酒の時はなりは構うな遠慮はなしだ。肩寄せ合って持ちつ持たれつ、ああ生きている人は持ちつ持たれつ、そうです、生きているわけですよね。そして人生の中でもいろんな人との出会いがあり、またこの歌の通り忘れてはいけないこともあるでしょう。恩返しです。ここで逃げ出しゃ負けになる。俺は親父の心継いで継いでおこうこの私の歌をこよなく愛し旅立っていった大好きな親父のために歌う歌です。親父です。涙、親父。
ありがとう。一曲でも皆さんに多く聴いてもらおうと思って今回ダーッと歌を飛ばしてます。でワンコーラスでもったいないなってそんな気もしますけれども我慢してください。今度はこういう歌なんですがね、親子には目には見えない橋があり、夫婦で築く橋があり、あるいは新しい時代へのまた大きな橋というともうお分かりだと思います。改めて橋です。よろしく。大事に育て親から旅立つ日が来ても一生忘れぬ橋走る身だけど二人でいたわり可愛いわい死ぬまで寄り添う橋いろんなところで飲む機会があります。島津さんが曰く親友作曲家島津信夫さん、いやー屋台で飲むのもいいけれどもお月さんを背にしてこう一杯飲む酒っつうのはこれはまたいいですな、ってそれなんていうのったら月夜酒だってさ。心の傷
なだめて飲めばやけに恋しいぬくもりが命ゆらゆら月夜みんなに聞こえる身にしみる男も泣くのさ隠れて泣くさ涙薄めて一人よ命ゆらゆら命ゆらゆら月夜てっぺんまで来たかなと思ってちょっと横見たらまだ半ばだってさ山に向かって歩いてそして人生はやっぱり空に向かって天高く前を目指して進んでいくその山でいうと真ん中半ばはやっぱり峠ということになりますから改めて峠を歌いますよろしく一緒
なる北の空子供も叫ぶ映像松は怪しい母の大地に根を下ろし雪を吸いみぞれを背負いこの人生を バンドの皆さんがいなくなって裏にセットしていただきました。北の大地、北海道、我がふるさとです。桜の花が満開です。でも現在はまだ桜は咲いてません。雪でいっぱいです。だいたい北海道は桜が5月から6月ですね、咲くのは。はあ、でもバスの停留所があって今私はバスの来るのを待ってたんです。これも昔のバス停ですな。昭和30年にふるさと北海道を後に歌手を目指して東京に出ました。その時に親父が桟橋まで送ってくれたんです。そして言った言葉がまだここに残ってます。体に気をつけて頑張れ息子よ。息子です。切り傷、胸の傷いっぱいつけて大きくなって戻ってくればいいって親父は言いませんでしたかね。でも今でも思うんですがね、だんだんこう年を重ねてくると不思議に似てきますな。最初はね、親父にあんまり似てねえと思った。おふくろの方に似てるかなと思った。ところがついこの間も街歩いてポッと自分の姿、ガラスに映った姿見たら、あれ親父じゃねえかなと思うほど似てきちゃった。特にこの辺りが親父の背中ですから。耐えられる。
な息子よ人生ってやつは人生ってやつはな人の一時は裏から表我慢磨いた5人兄弟の長男として生まれたうちの親父は後を継いで漁師になりました。私は7人兄弟の長男として生まれて後を継がずに歌手にさせてもらいました、歌手になっていなかったら今頃はやっぱり北の男船でしょうか。ふるさとは遠きにありて思うものって言いますが、親父もおふくろも旅立ったせいか、本当にふるさとっつうのは遠くなりました。でも不思議なもんでね、遠くなればなるほどふるさとが恋しくなります。ちょいちょい親父やおふくろの夢も見ます。でもしかしたら親父やおふくろが土の中でたまには会いに来いよってなって呼んでるのかもしれません。今年も夏にはやっぱり帰ろうかなということです。昭和30年にふるさとを旅立ちました、今こういう歌を歌ってふるさとを思い出しながらこう頭の中よぎるのはやっぱりふるさとの景色。後ろにセットで鉄橋を作っていただきました。鉄橋があるということはもしかしたら
記者が来るのかな。お、お、記者来た。あらららら。いやいやいや、ちょっと待った。いやー嬉しいじゃないか。え、そうそうそうなのか。この鉄橋を渡って、ああ向こうにはトンネルがあるもんな。分かった。この汽車は北海道を出発しまして、今トンネルをくぐって本州に渡ります。ということは向こうは青函トンネルだ。元気でーす、さよなら。じゃあなー。私が東京来た頃はトンネルなんてありません。今本州と北海道を結ばれました。青函トンネルができました。20年かかってやっと海底トンネルができた。あのトンネルの中で大事な命をなくした方がたくさんいらっしゃいます。頑張ったんですね。おかげで北海道から九州までずっとつながったわけです。そんなトンネルを掘った仲間たちを歌ったこんな歌があります。劇場青函トンネルです。誰にもやれないバカをやれと燃える親父の心を継いでトンネル掘って20年すがる思いの今その下を、隔てた吉岡達比、歩いて行く日が来たぞお前、晴れのこの日を待てずに行った、友の肩身のヘルメット備えて祝う幸福の酒に、走る幻の トンネルができて、今本州と北海道はたったの30分足らずで渡ります。さっき言った汽車もトンネルくぐって30分です。しかも北海道の風を本州へ運んでいた。当時は青函連絡船で4時間半かかった青森まで、で青森から東京の上野までが14時間、今6時間足らずで青森に着く。夢と希望を抱いて私は北海道からこの大都会東京へ出ました。もう東京です。東京タワーはありませんでした、当時は。憧れの東京へ出てね、思いましたな。東京というところは、大都会というところは、ビルの間を吹き抜ける風の冷たさ、世間の風の寒さをひと教えていただきました。人の情けの温かさを感じました。何遍か
里が恋しくなって帰りたくなった時もありました。同じ思いをしていた友達もいました。あいつ今頃何してっかな。そんな友達を思ってこの度できた歌があります。友情よと書いて友よという歌です。分かち合えたらいいね。冬の夜道で擦った指先も笑顔になれば心温まる。夢見た不器用日よ、錆びつかせずに生きてゆこうよ。どんな時でも気負わずに思いよ思うよな思うよ。強がりいても寂しい時もある。逃げ出すよりはまっすぐ生きる奴もいる。風の都会で涙は乾いても情けの歌がそこにあればいい。同じ夢見た熱き思いよ、忘れぬように生きてゆこうよ。どんな時でも濁らずに友よ友よな友よ。海が荒れてるってか。いいじゃねえか、多少荒れたって俺たちは海に命かけてんだもんよ。今日も出るぞ。場所は北の龍馬だぞ。
酔いながら酒を回し飲む明日の稼ぎを夢に見て腹にさらし他の船に負けんなよ。銭の重さを数えても帰るあてはない200回のギリよっしゃー、ぼちぼち帰るか。皆さんありがとうございました。
来た